頬のたるみ、ほうれい線気になってきてもヒアルロン酸入れた方がいいのかなと思われている方、ちょっと待ってください。皆さんこんにちは。自力整形チャンネルのれいかです。今回はですね、気になる頬のたるみ、ほうれい線、これを自力で5分で解消していく方法をやっていきたいと思います。もちろん1回でね5分で変わるわけではないですけど、毎日コツコツ続けていくと本当にお顔が変わるので、ぜひやってみてください。まず最初にワークを一緒にやっていただいて、そして後半ではなぜヒアルロン酸の注射では頬が上がらないのか、ほうれい線解消しないのか、そういったこともしっかりとお伝えしていきたいと思いますので、ぜひ最後まで見ていってください。今日はやり方がわかるように半眼だけ一緒にやっていきますが、実際にお家でやるときは両方ともまとめてできますので、ぜひ覚えてやってみてください。それではレッツゴー。まずは鼻筋、鼻筋に指を2本置きます。目に入らないように注意して骨ギリギリのところに置いて、そのまままずは15秒ほぐしていきます。鼻の方に向かって押すのではなく、後頭部の方に向かって力を入れていきます。一つ下がって小鼻のすぐ横。頬の厚みがある方や脂肪が多い方は、反対の手で少し頬をピッと上に持ち上げてあげると上手にできます。頬を少し持ち上げて、今度は指を横にして小鼻の横をほぐしていきます。まずは小鼻の横から黒目の間。頬を上に持ち上げるのではなく、口輪筋と頬の筋肉たちのつなぎ目、細かく横に揺すりながらほぐしていきます。次は黒目から目尻の間。ほうれい線や頬だるみは、ここの鼻筋と頬の筋肉たちがくっついているとなかなか変わりません。早く改善したいからと力を入れすぎないように、優しく毎日ほぐすのが大事です。今度は頬の筋肉の上側。ここは眼輪筋と頬の筋肉がくっついているポイントです。目に入らないように注意して、目のくぼみの下の骨ギリギリをほぐしていきます。まずは目頭から黒目の間。次は黒目から目尻の間。皮膚を滑らせるのではなく、その下の筋肉を軽くほぐしていくように。目の周りの皮膚は薄いので摩擦に注意してくださいね。最後は少し側頭筋を引っ張りながら目尻の横をほぐしていきます。次は耳手前の骨、頬骨球の上下を指で挟んで細かく前後に動かすようにほぐしていきます。ここは後筋と側頭筋の癒着をとっています。噛み締めている方は口を開けてリラックス。特に目尻のすぐ横は側頭筋の中でも一番負担がかかっているところ。痛い方は無理せず少しずつ一つ耳側にずれて、お顔の側面のロックが外れると頬の筋肉がぐっと持ち上がりやすくなります。次は目頭の下、黒目の下にピタッと指をくっつけて、頬を覆っている脂肪をほぐしていきます。力は入れすぎないように細かくくるくるほぐして、お風呂上がりなど手やお顔が温かい状態でやると、より脂肪が柔らかくなって頬が上がりやすく。今度は外側の白目と目尻の下に指を置いて、大頬骨筋、小頬骨筋のラインに沿ってほぐしていきます。最後は側頭筋をぐっと引き上げながら、こめかみにグーを当てて少し力強くほぐしていきます。ほうれい線や頬だるみは頬の筋肉だけでなく、後筋、そして今ほぐしている側頭筋、ここまでつながってるんです。最終的にはこの頭の筋肉をしっかりほぐすことが大事なポイント。一つ後ろにずれて耳の上、ここ目の疲れや食いしばりなどでめちゃくちゃ硬くなっている方多いです。ちょっと力を入れてしっかりほぐしていきましょう。最後は斜め後ろにぐっと持ち上げるように、ほぐした筋肉を今度はトレーニングでしっかり上げていきます。顎の力を抜いて口角で頬を押し上げるようにぐっと持ち上げていきます。筋膜の癒着が取れて筋力がついてくれば、若々しいまん丸の頬になっていきます。戻してもう一度丁寧に持ち上げて、顎周りに力が入っていませんか？触ってみて柔らかければ OK です。一度戻して丁寧に持ち上げて、口角で頬を押し上げるのを意識してゆっくり動かすのがポイント。早く動かすとどこの筋肉を使っているのかわからなくなっちゃいます。丁寧に持ち上げて
頬をぐっと上に押し上げていきます。最初にやったワーク、筋膜の癒着があると頬の筋肉が引っ張られて、一度戻してもう一度上げます。頬が丸く上がりません。この頬、そして後筋側頭筋、今回ほぐしたのは頬だるみを作るブロックポイントです。顎の力を抜いてふんわりと丁寧に持ち上げていきます。頬の癒着が取れると頬の高さが一段上がって目の下のたるみも目立たなくなります。丁寧に上げていって、だんだんきつくなってきたかな。頬の下あたりが疲れてきていれば上手に動かせている証拠です。戻して丁寧に持ち上げて、前歯が全部見えるような感じで、下の歯は見えていませんよ。無理に下の歯は隠さなくて OK です。あと2回丁寧に持ち上げて、頬の下にぐぐっと力を入れて、ラスト1回頑張りましょう。最後全力で持ち上げて、顎の力は抜いてリラックス。頬が上手に使えるようになると最高の笑顔が作れますよ。はい、お疲れ様でした。はい、終わりました。上手にできましたか？最後のね、口角上げはちょっとね、最後の方疲れてきたっていう方もいらっしゃったかもしれないですが、それが頬をぐぐっと持ち上げるのに大事なポイントなので、ぜひ諦めずに最後までやってみてください。で、今回ですね、私は半眼だけやったんですけど、もちろんやるときは両方一緒にできます。私もね、こう見てわかると思うんですけれども、お顔がこうずれたんじゃないかっていうぐらいね、ぐぐっとお顔が上がってるように感じると思います。で、その筋肉を緩めて鍛えていく、それをたった5分やるだけでもここまで変わっていくんですよ。で、これが今回の本題の、なぜヒアルロン酸注射では頬が上がらないのか、ほうれい線が解消しないのかっていうところにつながってくるんですよね。で、前提として私は美容医療、美容整形を否定してるわけではないんですよね。で、どうしてもお悩みがあって美容医療がとても効果的なことっていうのもあると思うんですよ。ただ最近の美容医療の目的を考えると、私は安易に美容医療をやるよりも、まず立ち止まって自分でお顔を変えていく。これをやってからでも遅くないと思ってるんですよ。で、なんでかっていうと、ヒアルロン酸を打ってみようかなって考える方の目的って大きく分けると3つだと思うんですよね。で、それがほうれい線をなんとかしたい、頬がたるんできた、あとは若々しく見られたい、そういったところだと思うんですよ。で、私ももうかれこれ50歳になってますので、その気持ち痛いほど分かります。もうほっとけば頬は垂れてくる、ほうれい線はできる、そしてね、つい最近も老けたなんてコメントもねあったりして、私は一年発起してるんですけど、そうやってなんかちょっと老けてきたなって自信がなくなっちゃう、そういうのもね、すごく気持ちわかります。ただその美容医療を安易にする前に知っておいてほしいことがあるんですよ。それがお悩みができる原因なんですよ。そもそも頬のたるみ、ほうれい線、老けて見える、その原因は何かというと、圧倒的に筋肉の問題なんですよ。で、一つは筋肉の周りにくっついている筋膜ですね。これが癒着してくっついてしまって、下に引っ張られる。そうするとストッキングを上からかぶってこうギューッと下に引っ張った時のように、こうやってね、顔が下に引っ張られるんですよ。そうするとやっぱり頬も下がるし、ほうれい線も気になってくる。まず大きな一つ目のポイントはこの筋膜の癒着なんですね。で、この筋膜の癒着を取っていったのが前半のこの辺のね、ほぐしていったところなんですよ。で、ここを触ってみて痛かったっていう方はかなり筋膜癒着しているので、まずそれをしっかりとやっていただくのをお勧めします。で、もう一つの問題が筋力の問題なんですよね。筋肉がある時っていうのは頬を高い位置でぐっと支えてくれてるんですけど、それがだんだん衰えてくると引っ張られるがままに一緒に落ちてきちゃうと。なのでこの筋力の問題と筋膜の癒着、この2つを解決しない限り、どれだけ頑張ってヒアルロン酸打ったとしてもなかなかお悩みって変わっていかないんですよ。で、この美容医療を考える方の大きな目的ですね。ほうれい線とか若く見えたいとか、そういった問題もこの筋力の低下、筋膜の癒着、これを解決することで一気に解決できるんですよ。で、今回のテーマのほうれい線とか頬だるみ、そして老けて見える、このポイントがこの頬の高さなんですよ。ニコッと洗った時に膨らむこの頬の一番高いところ、これが真顔になった時も落ちずに小鼻の横あたりに来てれば若く見えて、そしてほうれい線、頬だるみないかなと思うんですけど、だんだんさっき言ったこの筋力の低下とか筋膜の癒着、これによって引っ張られてこの頬の頂点が落ちてくるんですよね。それでここにほうれい線の影ができたり、頬がぺったんこになって老けて見えて顔が長く見えてくると、そういう風になってくるんですよ。で、その解決としてヒアルロン酸はどうかっていうと、下がってぺたんこになってしまったここの頬に膨らみを足してくれるものなんですよね。なので位置を上げるのではなくって、ぺたんこになってるところにボリュームを出すと、パッと見はこの腹
っくらとこのね目の下の方まで頬が丸くね膨らんでいて若々しく見えると思うんですけど、この下がってきた位置自体が変わってないんですよ。なので頬がこう下がってるところにヒアルロン酸を入れていくと、でそれを繰り返していくので頬がだんだん丸く大きくなってきて、よく言われるヒアル顔っていうのになっていくんですよ。なので大事なのはこのボリュームを足すんじゃなくて上げることなんです。でこの上げるっていうことはヒアルロン酸にはできないんですよ。自力で自分でしかできないことなんです。なので必要なのはたった2つだけなんです。土台の凝り固まってくっついている筋肉をほぐして動かしやすくしてあげること、そしてそれを高い位置でキープできる筋力をつけること。さっきの5分間はまさにこの2つをやったんですよ。だから頬の高さがぐっと持ち上がって、お悩みだけじゃなくってこう見た感じですね、若々しく見えてると思います。ヒアルロン酸は1回数万円して、そしてそれを打ち続けなきゃいけないですよね。それに対してこれは0円で覚えていただいたら一生自分でできます。私はこういった自分でやる美容っていうのを消費ではなくって投資の美容っていう風にね呼んでるんですよ。本当に覚えていくと価値があると思うし、全人類にねやっていただきたい、そのぐらいね思ってるんですよ。やり方は前半のね動画を繰り返し見ていただいて、ぜひ続けていただきたいなと思うんですけど、ただ手でやるには摩擦が気になるなとか、もっともっとしっかりお顔を変えていきたいっていう方はこのフェイスポインターがおすすめです。これ本当に私も8年ぐらいね毎日愛用してますし、あと実際にお顔を変えていくっていうねレッスンでも使っているので、ぜひ気になる方は概要欄のオンラインショップから見てみてください。こちらのクーポンコードを使っていただくと1100円引きで購入できます。で結構ね綺麗になりたいと思うと何かしなきゃとか何か足さなきゃって思われる方が多いんですけど、その手前に皆さんのこの土台、ここを徹底的に変えていく方がよっぽど綺麗になるし、実はねそれが一番の近道だと思ってるんですよ。でそれをやるためにはやっぱりね習慣なんですよね。自分で土台を変えていって綺麗になるっていうにはやっぱりね続けること、これしかないんですよ。そのきっかけになればいいなと思って、ほぼ毎朝ですね8時半からだいたい9時ぐらいの間ですねライブをしてますので、そちらもぜひ見に来ていただければと思います。一緒に楽しんでお顔を変えていきましょう。一緒にお顔を変えていきたいなという方はチャンネル登録とベルマークの通知ボタンですね、これを押しといていただくとライブが始まった時にね通知がいきますので、ぜひチェックしておいてください。では一緒にお顔を変えていきましょう。ではまた。